アタボチャンネル。みなさん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。アタボです。はい、前回の Vlog で金沢競馬場で綿飴三四郎はたぼうチャンネル記念が開催されるというお話をしたのですが、その後に残念ながら感染者の方がたくさん出てしまったために金沢競馬場の開催がなくなってしまいました。振り替えもありません。またチャレンジしたいと思っているので、その時が来るまでお待ちください。本当に残念だったんですけど、また頑張ります。というわけでね、今日はね、2本立てです。2本立て。その前にこちら、フォロワー様にね、いただいたんですよ。お礼でいただきました。ありがとうございます。こちらをね、ちょっと組み立ててね、せっかくなんで後ろに置かせていただきたいと思います。というわけで早速置かせていただきました。ありがとうございます。このね、2人の選手がね、 G1 の決勝戦だったら私はすごく嬉しいんですけどね。さあどうなるんでしょうね。というわけで今日は2本立て。まず最初が、以前からご希望いただいていた私の1日追ってみたなんですけれども、 Vlog バージョンの、まあよくある解説付きのあれですね。あれ、ほんとね、大したことをしてないのでこんなんで大丈夫なのかなと思ってしまうんですが、まあ、私のね、おすすめなお店もありますので、まあ、よかったらね、ああすごいな、普通だなと思ってご覧ください。そしてそれが4分ぐらいなんですが、その後にとても大切なお知らせがあります。今回こそ多分大丈夫だと思う大切なお知らせがございますので、最後までぜひご覧ください。では私のある夏休みの一日をどうぞ。はい、では始めていきたいと思います。私はね、クレヨンしんちゃんが好きなので、パジャマ、寝具系はね、クレヨンしんちゃんを使っています。そしてこの日は私が昔飼っていたペットのフェレットのお墓参りにやってまいりました。必ずね、イベントが決まるとお墓参りに来るというように決めてます。なので9月のイベントが決まったので、この日はお墓参りにやってきました。うちの子はこの丸い輪っかの城の山みたいになっているところの下に眠ってますね。まあね、6年前に亡くなったのでもうだいぶ時が経ってはいるんですけれども、まだね、生きていたあの日をね、忘れられないんですよね。この話をするとね、もうね、1日かかってしまうので飛ばそうと思います。そしてね、灼熱の中ね、まあ車の中もね、暑くてね、全然涼しくならなかったんですけど、この日はとにかく暑かったですね。お墓のね、すぐそばではないんですが、まあ、20分ぐらいところですかね、荻野パンというパン屋さんがあるんですね。ここが私とても好きなので、必ずお墓参りした後にはこちらのパン屋さんに寄ってパンを買って帰るという風にしています。こちらもね、山です。山、相模原ですね。相模原、もうね、山の中にあるのでなかなかに行けないんでね、ほんとね、お墓参り行ったら行くっていう感じですね。こんな感じです。とにかくね、種類が豊富です。横が工場になっているので、その工場で作ったものが直売で購入できるというようなシステムになってます。基本的に他のところに卸してるみたいなんですけれども、ここでは特別に買える種類もあるみたいなので、揚げパンなどを必ず買いますね。私のおすすめはこちらのチーズバーガーです。チーズバーガーが美味しいんですよ。で、これぐらい買います。まあね、自分一人食べるんじゃないので、みんなの分も買ってってるんでね、あれなんですけれども、揚げパンだけはね、すぐ食べないと、なんていうのかな、しけっちゃうっていうか、へなへなってなってきてしまうので、すぐに買ったら食べるようにしています。まあね、やってみて思ったんですけど、食べ物を美味しく食べるように取るのって難しいですね。というわけで、その後にはこちらのホームセンターにある島村に寄ります。ここがね、すごい大きいんですよ。島村とアベイルが2つくっついてるので、とにかく広いですね。だからかなり見応えがあるというか、見やすいというか、便利ですね。そしてここでいろいろ買い物をして帰ります。ほんとね、好きなんですよ、島村とかね、アベイルとかね。ほんとね、安いんでね、安くてね、可愛いものが売ってあるところはね、すごい好きですね。そして最後にこちら吉祥寺のね、ヨドバシカメラに行ったんですけれども、理由はね、ガチャガチャです。ガチャガチャをしに行きました。なんでかっていうと、この日にね、私がね、とても好きなキャラクターのガチャガチャが新入荷するということだったんですけども、帰り道に寄った2カ所のお店がなんと両方とも完売で、入れて2時間ぐらいでなくなっちゃったらしいんですね。なのでちょっとね、仕方ないのでここまで来ました。で、
これね、今入れてるの500円なんですよ。で、次にやるのが400円なんですけど、私が小さい時って100円だったんで、信じられないですね。500円のガチャガチャってなんだよって思うんですけれども、開けてびっくりのクオリティでしたね。だからまあ500円でも仕方ないのかなっていう感じなんですが、次に400円のやったんですけど、これね、並べてみるとわかるんですけど、500円の方がかなり大きいんで、400円はちょっと損ですね。そんな感じでした。普通すぎる、普通。まあこんな感じです、普段は。というわけでね、今度こそ多分開催されるだろう大切なお知らせです。9月17日金曜日、東京ドームシティで行われるハンドメイドマルシェ in 東京ドームシティ、出展することが決まりました。この前のね、金沢競馬場のね、件があったすぐ後なので、今告知していいのかなって悩むんですけれども、あと1ヶ月しかないので、もしかしたらこの日のために都合をなんて考えてくださる方もいらっしゃるかもしれないと思ったので、告知することにしました。屋外なので換気は良いと思います。初めての試みみたいで、実はね、企画書のようなものを出したんですね、応募するときに。それで審査があって、審査が通って合格したので、今回出展ができるみたいです。はじめね、仕組みよくわからなかったんですけれども、後からよく考えたら、あ、そういうことだったのかっていうことに一昨日気がつきました。いつもよりね、3分の1ぐらい机も小さいのでちょっと悩むんですが、なんとかね、考えてみようと思ってます。ちょっとね、こちらのホームページの方にもね、いろいろ詳細載ってると思いますので、もしいらっしゃる方は、いつもと場所が違って横浜ではないので、ご注意して、こちら東京ドームといえば水道橋ね、私がいつも後楽園ホールに行っている水道橋になりますので、ぜひね、お越しください。夕方のね、5時ぐらいまで出店できるのかな。ぜひお時間ある方は遊びにいらしてください。またね、一人ぼっちでね、悲しいんで、誰か来てください、お願いします。待ってます。そんなわけでね、最後にね、一つお知らせがあります。本来今日この動画じゃないものをアップする予定でいました。それは何かと言いますと、以前質問タイムという動画があったんですが、そちらの方でご要望として、私が作っているエンディングテーマなどでこういろいろね、一気に聞きたいというようなお願いがあったんですね。相当ね、前の話なのであれなんですけれども、私はね、ちゃんと覚えてますよ。私が今まで使ってきた、自分で作った音楽ですね、その中から何曲か厳選をして作った動画が次回アップされます。その際に、私が日頃三四郎動画をどのように撮っているかという、その裏側もお見せすることにいたしました。これもね、見たいというご要望があったので、それとそれを合わせて動画にしてみましたので、そちらの方を来週公開します。ぜひね、見ていただきたいと思っております。なぜかと言いますと、加工してない私が映っております。ノー加工の私が映っております。まあね、あまり顔を丸出しにはね、したくないので、まあ微妙な感じではあるんですけれども、もう何のね、加工もされてないので、すごく辛いんですけれども、そんな私がその動画では見れますので、ぜひね、ご覧ください。というわけで、思ったようにことが進まなく、残念な思いをしていた私に、思ってもいなかったイベントの参加近くが舞い降りてまいりました。人はね、生きてれば何が起きるかわからないなとつくづく感じております。だから私ができることは精一杯やっていこうと思っておりますので、応援してくださる方はグッドボタン、高評価、チャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。